皆さんこんにちは、改造車ジャーナリスト土井パフォーマンスです。今回は突然ですがホイールを注文したいと思います。なんのこっちゃですよね。っていうのは、実はですね、ボンドグループ会社の車で40のアルファードがあるんですけれども、まあ、送迎だったりに使う感じの車です、ね。まあ、当然今現状ノーマルでございます。ただボンドグループやっぱりこう車を改造する会社じゃないですか。ノーマルでいいはずがないじゃないですか。というわけで今回会社の車40アルファードをタイホイール交換してローダウンしてかっこよくしたいっていう、そういう動画でございます。というわけで今回そのアルファードにホイールを注文するんで、まあ、せっかくなんでホイールを注文する様子から、まあ、どんな感じで注文すればいいのか、そして取り付ける様子だったりも全てお届けしたいと思います。早速行ってみましょう。まず今回履かせるホイールなんですけど、オーダーホイールで非常に人気のある BC フォージド、このホイールを履かせたいと思います。で、BC フォージドとは言ってもデザインやっぱりたくさんあるんで、まあ、今回はその中からホイールの選択から、まあ、あとオーダーホイールだとやっぱり細かい仕様決めなんかもあると思いますので、どんな感じでオーダーホイールを注文するのかっていうのをお届けしたいと思います。それじゃあ早速ホイールの方を頼んでいきたいと思うんですけれども、その前にやっぱりホイールといえばデザインを決めないといけません。というわけで BC フォージドのホームページを開いてみます。そうするとまずこのプロダクツっていうところにモノブロックとモジュラー2パターンあるんですけど、これ1ピースと2ピースのシリーズですね。で、今回はなんと2種類頼みたいと思います。というわけで、経費乱用ですねっていうのは冗談で、せっかくなんでデモになるように1ピースと2ピース1つずつデザインを選んで2パターン選びたいと思います。で、まず実はですね、もうデザインの方決まってまして、 BC フォージと非常にデザインたくさんあります。で、1ピース2ピース含めおそらく300種類ぐらいデザインあるんですけれども、その中から1ピースはこちらディッシュデザインの GW03 っていうの、はい、これを注文したいと思います。で、他にも本当にいろんなデザインあります。もうシリーズごとにスポーク系のホイールでまとめられてたりとか、まあ、ヨング系のホイールでまとめられてたり、あとはちょっと複雑なマルチスポークのデザインだったりだとか、いろんなものが本当にありますので、まあ、見たことないよっていう方はぜひ一度目を通していただきたいんですけども、必ず、まあ、アルファードだけじゃなくってお乗りの車似合うデザインがあると思います。で、もう一つ注意点なんですけど、今回はもうデザイン決まってのオーダーになるんですけれども、おそらくまだ決まってない方だとこの膨大なデザインの中から選ぶことになると思います。で、まあ、もちろんそのなんとなくこれが良さそうだなっていうのを選んでいただくのもありなんですけども、注意点としては BC フォージド全部これオーダーのホイールになるんで、あくまでこのホームページに出てるホイールっていうのは一例になります。というわけで例えばなんですけども、この EH308 このデザインだけでもこの色をどうするかだとか、またはこの天面ディスク部分を逆反りさせるのかさせないのか、もしくはまあ車によってはするのかしないのか、まあ、その辺なんかでも全然イメージが変わってきますし、インチも、まあ、デザインによってですけども18インチから23インチとかまで選べますので、インチが変わるとやっぱりこのボルトホールからこのリムの端までの距離が変わってくるんで、やっぱりこのスポークが長く見えたりだとか、逆に18インチとか小さいサイズだとこうスポークが短く見えたりもするんで、同じデザインでも作るサイズだったりだとか、まあ、オフセット、まあ、そのコンケーブさせるさせないで全く表情が変わってくるんで、まあ、その辺まで踏まえて、まあ、想像してオーダーしていただくと、まあ、より理想的なものができるんじゃないかなと思います。というわけであくまでこのホームページに載ってるデザインっていうのは制作例の一つだというふうに思っていただくと、まあ、より凝ったものが作れるんじゃないかなと。で、今回はちょっとだいぶ端折っちゃうんですけども、僕の独断と偏見でやっぱりこうディッシュ系のホイールで、なおかつオーダーのホイールってあんまり今まで多分なかったと思うんで、これをアルファードに履かせたいなと思って、まずこの GW03 こちらをオーダーしたいと思います。で、もう一つなんですけども、もう一つは2ピースの中から選びたいと思います。で、実はですね、こっちもデザインはもう決まってまして、2ピースも本当に膨大なデザイン、特に最近また10種類ぐらい追加されてるんで、もう選びきれないぐらいたくさんあるんですけれども、この中から今回はこの CHA シリーズですね。このスポークがフランジに乗っかったオーダー単造ホイールのもう代名詞的なデザイン、こちらの中から下の方にある CHA675 っていうのをこれにしたいと思います。で、これの同じシリーズで CHA675S っていうのもあるんですけど、これの違い何かっていうと、ピアスボルトがこう表から見えるタイプか、
まあ、裏打ちされてて見えないかのタイプですね。まあ、正直どっちでもいいかなと思ったんですけど、今回はこうスポークが割と多めでこう派手なディスクデザインである分、ピアスボルトが多いとちょっと車のイメージと違うかなと思いまして、今回はこのピアスボルトが見えないタイプ、こちらにしたいと思います。でこれもホームページのサンプルだとこのグレーのこんな感じですけど、まあ、仕上げ方で全く変わってくるんで、まあ、この辺も決めていきたいと思います。というわけで今回は分かりやすいようにこの車内で使っているホイール注文書っていうのをベースにどんな感じで頼むのかっていうのを進めていきたいと思います。でまずこのデザイン、まあ、今回 GW03CX ということなんで、まあ、これにしました。そして、まあ、当然オーダーホイールなんでサイズの指定ができます。でインチもそうですし、リム幅、あとオフセットなんかも全部1ミリ単位でオーダーできますんで、今回は22インチで、まあいろいろ過去の製作例なんかもありますんで、この車でどの辺がおすすめですかなんていう質問にも答えられます。でもちろんその製作例がないものに関しては車両の足回りを測定してオーダーする形になるんですけども、測定さえできればあらゆるものが作れますんで、まあ、その辺も細かく指定ができます。で今回は22インチの QJ、 そしてオフセットは、オフセットも公開しちゃいます。フロント35、はい、リア30でいきたいと思います。この辺のオフセット、ホイールの出面に関しては、まあ、詳しく説明すると話が長くなるんで、この辺は割愛します。まあ、要はどれだけホイールを外に出すかですね。まあ、ちょうどホイールの真ん中がゼロにして、そこから何ミリこうホイールの中心からホイールの取り付け面をずらすかっていう話ですね。で、今回はプラスの35。で、リアに関しては、前後で少し出面が通しで履くと変わるということなんで、リアに関してはプラスの30で頼みたいと思います。そして続いてなんですけど、このボルトホール形状ですね。このホイールの固定するボルトだったりナット、これの形状も細かく指定ができます。で基本的にはテーパーがおすすめです。ただ純正のボルトを使う場合だったりだとか、まあ、あと車によって特殊な場合はそれらに合わせることもできます。なので60度テーパー、もしくは欧州車であれば 13R、14R って言って球面ですね、まあ、そういったものの指定も可能です。そして肝心なのがこの次フィニッシュですね。フィニッシュって言って色味のカラーが細かく指定ができます。このスタンダードカラーっていうのは追加料金なしで指定できる色になってます。基本的にはペイントベースですね。シルバーだったりブロンズだったり、あとはガンメタルだったりも真っ黒だったり、その中から選べるようになってます。そしてオプションカラーとして金属の質感を出すブラッシュドで、そのブラッシュドでもマットにしたこのサテンブラッシュだったり通常のブラッシュドだったり、まあ、あとはそのストーンフィニッシュって言って、まあ、機械で磨いたこういったフィニッシュなんかもできますし、あとはブラッシュドベースのそのブロンズだったり、まあ、あとはグレーだったり、まあ、そういったのもできます。でさらにそのブラッシュドベースの透けてるカラーもできます。ロイヤルゴールドだったりクリスタルバーガンディ、まあ、この辺の派手な色なんかも設定ができます。そしてですね、さらに今回まずそのワンピースの GW から注文してるんで、まあ、今回ワンピースの場合これじゃあ該当しないんですけども、ツーピースの場合はリムのフィニッシュも別に指定ができます。ポリッシュだったり、まあ、ロイヤルゴールドだったり、その辺なんかも細かく指定ができます。というわけで今回はこのブライトクリアっていう、まあ、機械磨きのポリッシュに近い仕上げです。せっかくディッシュデザインなんで、まあ、大きく取れる天面を生かしてこの機械磨きのブライトクリアっていうこのフィニッシュにしたいと思います。で2ピースの場合だとその他にこのアウターリム、インナーリムって言ってそれぞれの色の指定もできます。というわけでそこの色替えをしたい場合はまたそれぞれ色の指定が可能です。でまあもちろんその指定がなければリムの色全部まるっと一周塗ることもできますし、あと割と多いやり方としてはインナーリム、ホイールの内側だけ真っ黒だったり黒系の色にして内側が目立たないような、どうしても明るい色で全部してしまうと内側のホイールが汚れた時も見えやすくなってしまうので、まあ、そういった指定なんかもできるようになっております。そしてあとセンターキャップですね。純正仕様、標準、その他ってことなんですけども、オーダーホイールなんでこのセンターキャップの穴のサイズも全部指定ができます。で純正のセンターキャップ流用したい場合はこの純正仕様で、 BC フォージと本国の方にデータがあるものに関しては、まあ、そのデータで使うことができます。でないものに関しては採寸または現品を送れば、まあ、その純正のキャップがつくようにも製作することが可能です。そしてこの標準その他っていうことなんですけども、これまたホームページに戻りまして、センターキャップも種類がいろいろあります。 BC 初期のこのクラシックなデザインから BC のブラック、
あとはマシニングでこの削り出したキャップに関してもへこんでるタイプから一番スタンダードなこの BC-CNC、 これは標準ですね。あと歯車が出っ張ってるこの 3D タイプだったりだとか、エンボスって言って文字が浮き出てる、こちらのセンターキャップのいずれかから選べるようになっています。で、今回は標準のセンターキャップ、一番スタンダードなのでいきたいと思います。あとエアバルブも選べるようになってます。エアバルブは、まあ、これホイールのデザインというよりかホイールのカラーでは漏れなく決まる感じになると思うんですけれども、このステンレスのタイプかもしくはブラックのタイプ、こちらいずれかからお選びいただけます。で、もちろんこれ単品で部品が出ますんで、まあ、後々交換したりも可能です。今回はポリッシュに近い仕上げなので、このステンレスのエアバルブでいきたいと思います。あとワンピースなんでピアスボルトの方は関係ないですね。そしてこのその他のオプションというところなんですけれども、例えばセンターロックにしたい場合はセンターロックのキットもありますんで、まあ、指定していただければセンターロックじゃない車、普通の5欠の車でもセンターロックにすることもできます。で、あとは例えばなんですけれども、ダイヤモンドカットって言ってこの天面だけ機械で切削して、まあ、純正オイルなんか結構ありますよね。こういったフィニッシュもできますし、あとはアンチスリップマーキングって言ってローレット加工、いわゆるこのタイヤが滑らないような加工をすることもできます。割とスポーツ走行する車なんかだったりだとか、あと競技仕様する車なんかはこういったのをオプションで付けるケースもあります。そしてあとは車両情報ということで、メーカー名とトヨタ、アルファードで、重要なのがここのグレードです。で、今回会社の車はエグゼクティブラウンジなんで、エグゼクティブラウンジ、で、これグレードなんで入れるのかなと思う方もいらっしゃるかもしれないんですけども、実はこのグレードってめちゃくちゃ重要です。っていうのは、まあ、車種によってはこのグレードで車の車重が大きく変わります。で、 BC フォージドの場合だと、もう単純に車につくつかないだけじゃなくって、まあ、その車重から計算して、まあ、強度なんかを導き出してますんで、まあ、これグレードが変わると強度計算が変わりますということで、 BCDハブ系、まあ、その辺だけ合えばつくでしょと思うかもしれないんですけども、このグレードを入れていただかないと製作することができません。そして逆に言うと、このグレードによっては製作できないホイールも出てくる可能性があります。例えばすごくスポークが細いデザイン、これを例えばすごい車重が重い車に履かせようとした時に危険なんで、その場合は製作できないっていうふうにメーカーの方から断られる場合もありますので、非常にこのグレードの項目っていうのは重要になってきます。必須事項です。そしてあと年式ですね。で、この年式に関してもモデルチェンジのちょうど中間の車だったりすると年式ずれなんかもありますんで、できれば型式など車の仕様が分かるものを付け加えていただけると一番いいと思います。そして最後にブレーキ情報ですね。今回はもちろん純正なんで、純正っていうことなんですけども、場合によってはこの車外のブレーキっていう方もいらっしゃると思います。で、その場合は、まあ、ブレーキを採寸していただく必要があるんですけども、採寸用のシートがあるんで、まあ、その項目を埋めていただければ車外のブレーキでも対応するようにホイールを作ることができます。そして最後入力してもらって、以上でホイールのオーダーが完了になります。というわけで、本当にこう入力していくのは少し面倒、手間ではあるかもしれないんですけども、これだけ細かくいろいろホイールの注文に関して指定ができますんで、まあ、基本的には市販されている車のほとんどに適合するものが製作することが可能です。最新車種であれば、まあ、もちろんデータがあれば作ることができますし、また旧車だったりだとか希少車であっても車さえ採寸することができれば、ハブ系だったり PCD だったりボルトホールのサイズだったり全部細かく指定ができますんで、まあ、そういったものにも合うものが製作が可能です。で、今回こちら注文するんですけども、だいたい納期としては1ヶ月半ぐらいでお客様のお手元に到着するようなスケジュールになります。まあ、海外で製作されますので、まあ、工場の繁忙期なんかは納期の限りではないんですけれども、ほとんどの場合が1ヶ月半で問題なく到着いたします。というわけで、今日これからこのホイールメーカーの方に注文して1ヶ月半後ホイールが届いたらまたお届けしたいと思います。さあ、というわけで、あれからちょうど1ヶ月半ぐらい経ちまして、嘘です、ちょっと動画撮影をサボってまして、1ヶ月半ちょっとぐらい経ってるんですけれども、予定通り BC フォージド到着いたしました。すごくないですか。もうほぼフルオーダーの鍛造ホイールがわずか45日ぐらいの納期で手元に届くという、まあ、もちろんうちから発送するんでそれプラスアルファなので、まあ、お客様のところにはもう1日2日かかりますけれども、もうほぼ間違いなくそのぐらいの納期で届くという。そしてですね、今回こちら GW03 と HCA675 ディッシュとメッシュ1デザインずつ注文しました。そしてですね、タイヤの方も届きました。こちら
タイヤはニットの NT555G2 こちらにしました。というのもですね、この2453522が、まあ、外形的にアルファードベルファイアちょうどいいサイズなんですけれども、このサイズがあんまりないということで、パターンもアリトレーシーで方向があるやつなんですけど、インチアップにはちょうどいいかなということで、こちらまあ一応2セットホイールがあるんで、こちらも8本用意しました。というわけで今回はこれを開封して組み込みたいと思います。それじゃあ早速開封していきたいと思います。でこの、まあ、ホイールに限らずなんですけど、中身のこのクオリティって梱包に出ますよね。というわけで僕らも BC の工場行って直接見てきましたけども、とにかく梱包が厳重、もうバンド4つ止めで止まっておりまして、箱もめちゃくちゃ頑丈な段ボールが使われております。だこの辺もホイールによってはもうペラペラな段ボールとかだと輸送事故なんかもあるんですけど、 BC の場合全部この二重の段ボールで、なおかつご覧ください、この厳重さですよ。全部このスポンジが入って、で全部全方向にスポンジが入って、なおかつこの角にはこの分厚い段ボール硬いやつですね、これが入って、でなおかつもう1枚段ボールが入ってると、でその段ボールも全部二重と、この厳重さすごくないですか。だからもううちの方でも輸送事故っていうのがほぼないですね。聞いたことないぐらい、そのぐらい厳重に届きます。まあ、この辺がまあクオリティのところにもつながってくるのかなと。そしてホイールの方はご覧ください、やばいこれかっこいい、ちょっと BC のこのカバーもかかってこんな感じです。いやーこれだいぶいいですね。そしてリムにはさらにもう1枚こうスポンジもかぶってて、こんな感じになっております。で今回はこのボルトホールが隠れるタイプにしたので、デカさもかなり強調されていい感じじゃないでしょうか。ちょっと一回出してみますか。こんな感じです。そしてですね、普段見ていただくことのない裏側、こんな感じで裏側も全部この同様の処理がされて、裏側もピカピカです。裏側の肉抜きもちゃんと水抜きの穴がついてたりとかして、めちゃくちゃクオリティが高いと。で表に戻って JWL なんかもちゃんと入ってますんで、まあサイズによってですけど、基本的に車検問題ないサイズであれば車検もそのまま使えるような、安心して使っていただけるようなホイールになってます。どうですかこれ、ちょっと高いだけあるなという感じで。というわけでこれからこれ全部、こっちはちょっとパパパッとタイムラプスでお届けしますけど、これから全部これを開封してタイヤの組み込みをやっていきたいと思います。そしてですね、全てのホイールにはこちらが付属します。これ何かっていうと、開けてみますね。こちら BC ボージュのこのワランティーカード、保証カードですね。でこれ全部シェリアルが入ってて、この番号でホイールが全部本社の方で管理されてます。どのデザインのどのサイズの、まあ、いつ注文したかっていうのですね。なので万が一の場合、例えばホイールが曲がっちゃったとか割れちゃったとかいった場合も、この番号で同じホイールがもう管理されてるんで、まあ、オーダーできるという仕組みになっております。で基本的には構造保証が3年、塗装の保証が1年ついておりますんで、まあ、その辺でも安心して使っていただけます。そしてですね、今回はこの GW ボルトホールが隠れるタイプなんで、こういったこの開ける工具も、これも BC フォージュのロゴ入りですね。こういったものもちゃんと付属してきます。置き取りなんでピントが合ってるかどうかわかんないですけど、せいっ、もうとにかく梱包が厳重なんで、この梱包材の量もえぐいことになってるですね。あ、いい感じ。アルファード用ということでそんなに太くないので、まあ、根茎部逆反りはそんなにしてないんですけど、かなりいい感じです。ご覧ください、緩やかにこのセンターキャップに向かって落ち込んでるデザイン、これだいぶいいな。そしてこのデザインはかなりボルトホールなんかも細かく削り込まれてるので、高級感もすごいことに。そしてこれはリムポリッシュ、あとディスクがブラシドの、まあ、一番スタンダードなやつですね。まあ、もっと冒険してもよかったんですけど、皆さんに見ていただくために、まあ、一番スタンダードな仕上げにしました。これもかなりアルファードベルファイアに似合いそうなデザインでございます。さあ行くぞ。
はい、というわけで組み上がりました。もう22インチ8本セルフ組み込み、偉くないですか。僕みんな褒めてほしい。動画も撮りながらタイヤも組み込んで、まあそんなのどうでもいいんですけど、こんな感じで仕上がりました。タイヤつけるとまた雰囲気が伝わっていいんじゃないでしょうか。こんな感じ、いやだいぶいい感じですね。というわけでバランスも取ったんですけど、まあ22インチでも一番つけて45ぐらいかな。だからこれ多分組んだことない人と意味が多分わかんないと思うんですけど、22インチだともっと多分ウェイトつけないといけないケースが多いんですけど、まあ、両方とも精度がいいようで、まあ、45ぐらいで全然収まってました。もういいのだと本当に10とか5とかそのぐらいで、まあ、大体ホイールよりかもタイヤのバランスの方が多いんですよね。というわけでこんな感じで組み込み完了したんで、あとはアルファードの方を用意して、まあ、そのままつけるわけにはいかないので、車庫状を組んで車庫端にしてこれを取り付けたいと思います。さあ、あれからしばらく経ちまして、今回はこちらのアルファードに足回りの交換の方をやっていきたいと思います。こちらが会社のアルファードでございます。グレードはエグゼクティブラウンジ、ハイブリッドのやつですね。で、今回はローダウンなんですけども、こちら BC レーシングの車庫調でローダウンしようと思います。 BC レーシングさんにご協賛いただきました。で、一応これ日本だとまだ適合が取れてなくて、アジア向けのアルファードでは適合取れてるんですけど、果たして日本と一緒なのかどうかっていう問題があったんで、今ちょっと外して確認してみたらいけそうということで、こちらで交換したいと思います。で、ちなみに BC レーシングはBC フォージドと同じ会社でございます。5階建てぐらいなんですけど、2階か3階ぐらい違う階でやってるっていう、それだけの違いです。なのでもうクオリティはもうバッチリです。結構ご存知の方もいらっしゃると思うんですけども、この形いろんなとこで見たことないですか。そうなんです、いろんなメーカーに OEM で製造なんかもやってる非常に信頼性の高いサスペンションですね。で、自社の方でもレースなんかやってるんで、その辺のノウハウなんかも生きてると。で、今回は一番ベーシックなモデルをつけます。で、モデルによってはもう別端のモデルがあったりだとか、ピロアッパーがついてるモデルいろいろありますん で結構欧州車 の適合なんかも取れてるんで、まあサスペンションにお悩みの方はぜひ一度 BC レーシング覗いてみてはいかがでしょうか。というわけでこれからアルファード車庫端にしていきたいと思います。というわけで完成いたしました。うちの車用車改めかっこよくなったデモカーでございます。もう早速なんで見ていただきましょう。ローダウンとタイヤホイールはこんな感じで収まりました。割とこうアルファード、特に40アルファードディッシュ系のデザインがなかったんで、あまり装着する機会って多分なかったんじゃないかなと思いますんで、結構なインパクトじゃないでしょうか。というわけで繰り返しになりますが、今回取り付けたこちらのホイールが BC フォージドのワンピース GW03CX っていうこちらのホイールになります。で、 BC なんで全部フルオーダーなんで、今回22インチ幅が 9J でオーダーしました。そして今回フィニッシュ、まあ、BC いろいろこうカラーだったりだとか選択できますけれども、今回はブライトクリアっていう、まあ、ポリッシュに近いフィニッシュですねなってるんで、すごいこの反射、まあ、本当に鏡みたいなって言ったらちょっと大げさですけど、まあ、少し、まあ、曇りありますけど、まあ、かなり金属感の出てるこちらのフィニッシュになってると。そしてこれ映像でどこまで伝わるか分かんないですけど、若干こうラウンドしてるんで、まあ、非常に大きさも強調できるホイールになっております。そして今回つけたのが CX って言って、これセンターキャップありのタイプですけど、実はなしの CX の品番がつかないタイプもありますんで、まあ、正直どっちでも良かったかなっていう気がしないでもないんですけど、まあ、大きさ強調できるのはここカバーあった方が強調できるかなということで、今回は CX の方を取り付けさせていただきました。そして今回組み合わせたタイヤがこの NT555、 もうサイズが特殊すぎてもうほぼ選択肢ないんですけど、245/35/22ということでこちらのタイヤと組み合わせております。で、少し乗ったんですけど、確かに底辺平の少し転がってる感、ゴロゴロしてる感はやっぱりあります。ただ割と静粛性も高いし乗り心地も結構良かったんで、全然悪くない選択肢、むしろかなりおすすめできるぐらいのタイヤじゃないかなと思います。で、やっぱりこの辺聞いたことないタイヤとか設定もあったんですけど、やっぱりこの辺は一流品と組み合わせていただいた方がいいんじゃないかなと思います。そして今回もうオフセットもフルオーダーですから、出面もバチバチでございます。で、うちの場合 LM、アルファード、ベルファイア、各店でいろいろアメタンなんかも装着させていただいてるんで、それのオフセットを若干パクりましたということで、出面ももうバッチリでございます。そして今回車高に関しては、途中でご紹介しました通り BC レーシング、こちらの車庫上を取り付けております。で、スペック的には
フルタップって言って、もうその車庫帳自体のこう長さを変えられるタイプなんで、まあ、基本的にこうバネを縮めなくてもローダウンができるタイプになってます。なので非常に乗り心地もよくって、なおかつこちらの BC レーシングの車庫帳に関しては30段の減衰調整、要は柔らかくするのか硬くするかの設定ができるんですね。で今回は一応仮で付けた状態で一番柔らかくした状態で取り付けしました。でこれも僕乗ったんですけど、まあ、結構どころかかなり乗り心地はいいです。でやっぱりこう柔らかい分少しこう動く感じはあるんですけど、まあ、車のキャラクターには非常に合ってるかなと。でもう少し走りたい方、荷物積む方、人乗せる方は、まあ、減衰固めるのもボンネットから簡単にできるので、まあ、その辺も非常に優れた車庫帳じゃないかなと思います。で今回こちらの車で日本1号車のマッチング取りましたんで、他についてる車まだ多分ないと思うんですけども、非常におすすめの車庫帳でございます。というわけでこんな感じで前後で、後ろに関してはオフセット若干調整して、やっぱり出面均等じゃないんで前後で違うオフセットになってます。要は出面少し変えてます。なので後ろは後ろでバチバチのセッティングになってると。いかがですか、この 40α の真っ黒ボディにこのでっかいリッシュのポリッシュのホイール、めちゃくちゃ似合ってないですか。で今回実は一番最初にご紹介した通り、もう一個違うデザインの2ピースのホイールもあります。ただ今回ちょっとご紹介には間に合わなかったんで取り付けはしてないんですけれども、まあ今後撮影予定なんで、もしかしたらインサートで入ってるかもしれないですけど、こんな感じになっております。というわけで車用車からだいぶかっこいいデモカーになりましたが、非常に BC フォージズおすすめなので、まあ出面だったりデザイン、フィニッシュなんかもういかようにでもできますんで、お気軽に各店までお問い合わせください。さあというわけで今回はこの車用車を使って BC フォージド、まあオーダーの鍛造ホイールですね、頼んだらどんな感じで注文になって、どういうこうスピード感というか流れで、まあ装着までなるのかっていうものを含めてご紹介させていただきました。もう本当に全部オーダーできるんで、これがもう本当にタイミングさえ合えばおそらく1ヶ月半ぐらいで商品届くんで、まあ2ヶ月ぐらいでこの形になるっていうのはかなり画期的だと思うんですよね。で今回このアルファードでご紹介しましたけども、まあ、もちろんその PCD とかハブだったりも全部指定ができるんで、まあ、基本取り付け車種選びません。というわけでもう理想のホイールがないんだよなとか、ちょっとこのホイールこうなってたらなとかっていうのがあれば、まあ、BC フォージドだったらそれが叶えられるかもしれないので、ぜひ BC フォージドのホームページ覗いてみてください。というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録、各種 SNS のフォローもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。